さあ始まりました将棋場チャンネルということで、今回見ていくのは棋王戦タイトルですね。第4局、先手が糸谷八段、後手が渡辺棋王ということで、こちら5番勝負なんですけど、渡辺棋王が2勝、糸谷八段が1勝ということでね、まあこの対局第4局ということでね、渡辺棋王が勝てばタイトル防衛ということになってくる大事な一局でありますが、先手の糸谷八段どのようにやっていくのかというところで、まず本譜並べていきます。戦型は角換わりということになりましたね。まあ、この角換わりはね、第2局もやったんですけれども、それとね同じように端突き越してきましたね。第2局は先手がね右玉にして、それをまあ渡辺棋王が破るというところでね、まあ、今回はどのように変化をつけてくるのかと、もう意地ですよね。同じ戦型をしていくっていう、これがタイトル戦の見どころの一つでもあるというところであるんですけれども、早速ねちょっとね今回はちょっと工夫してきましたね。銀をこちらに3六歩から3七桂とちょっとこれをね保留してきましたね。まあ、対する後手は早繰り銀ということで来るのかなと思ったんですけれども、先手はこれ腰掛け銀としてきたので、それに対してね、棒銀の方を選んできましたね。まあまあまあ、この手数をかけているじゃないですか。その分攻めの形を速攻していこうという後手の、これは考え方ですね。まあそれに対して端に出させないよというところなんですけれども、早速ね、歩をぶつけていきましたね。さあそれに対して、まあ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 、端をね、ゆっくりと伸ばしていくってね。銀を5段目に出させないっていうのがまあ大事なところであるので、まあここは取り込むということで、際して同銀としてくるんですけども、ここでね5四歩とね開けてくるんですよね。まあ角代わりに5筋の歩を突くなみたいな格言があるんですけども、まあそれなんでかっていうと、まあ7一角とね、まあ馬作られますよっていうのはあるんですが、今回に関してましてはこの銀が浮いているので、まあ7二飛車ぐらいで角と銀の両取りでね、これは後手が良しになるので、まあ打たれないでしょうということで、5四歩とね、まあ形よくね、まあ陣形を整えていこうという後手の考えですね。さあ、それに対して5八金としておいて、備えていきますね。さあ、ここで囲いに入っていくと、さあ、それに対して3六歩とね、まあじっくりお互い陣形整備をしていきます。さあ、それに対して金もね、寄せて固めていくというね、この渡辺棋王の得意な戦型になってきそうですね。さあ、ここでね、4五銀とね、飛び出していったんですね。積極的ですよね。まあ、次の狙いは3五歩からね、ガンガン仕掛けていくということで、まあ、4四歩ってね、まあ一応追い返すってあるんですけど、まあこの銀が浮いてなければ、まあよくある形としては、まあこうね、取って、まあ7一角という筋、まあこの飛車と銀両取りっていうのがありますよという手はあるんですけど、まあこれはまあ今回はまあ5五角と打てるんでね。まあ、角には角でという、こういう展開ですね。まあ、これ飛車を取ってきても同角でと。次のね、4六角がね、先手で入るので、まあ、これは後手がいいんじゃないですかね。まあ、なので、4四歩としておくということもあるんですけども、まあ、今回はね、積極的に、まあ、7一角のライン、まあ、3五歩からのね、攻めを未然に防ぐことですね。まあ、7一角も防ぎつつ、7二飛車とね、まあ、回っていくと。いうことで、この浮いてる銀を狙っていきます。いやー、ここからどうやっていくんですかね。まあ、7七歩とね、支えていきましたね。さあ、そこで遊んでいた銀をぶつけて、駒をさばいていくということなんですが、ここでね、8三角と馬を作りに行きましたね。まあ、ここ手厚くね、まあ、馬を自陣に引きつけて手厚く刺そうという先手の考え方。まあ、後手としてはね、まあ、王様も固めていったので、攻めの手さえ作れていけばというところでね、まあ、この攻めの手の作り方は渡辺棋王大得意ですからね、見ていきましょう。さあ、まずは8二飛車と逃げておいて、馬はここに作りましたね。7四馬ということで、まあ、このシンプルに銀取りなので、まあ、ここはね、銀をさばいて、駒を取り合っていくということで、まあ、あとは8筋、飛車をね、飛車ラインを生かして突き捨てて、で、まあ、ここ同飛車と回っていきましたね。まあ、次はね、ここ、7六飛車と回れば、馬と金の両取りなので、まあ、ここはね、8七銀と、もう、自陣に手厚く打ってきましたね。歩だとやっぱ回ってこられるんでね。
まあ、これに対して引いていくと。さあ、ここでね、もうがっちりと蓋を8三歩とね、いや、飛車先を押さえていくということで、まあ、6二飛車とこの歩を守りに行きましたというところで、いや、ここまではね、なかなか面白い戦いですね。お互い、まあ、距離感を測っていくところなんですけれども、ここでね、まあ、5四銀と積極的に行ったんですね。積極的に行った代わりに5筋の歩が切れたので、5六歩のような反動も受けていくというところであるんですが、まあ、他にね、まあ、手も難しいのかなというところだったんでしょうね。決断の一手5四銀と、先手がね、積極的に攻めていきます。さあ、早速5筋の歩が切れたので、5六歩と、ここ急所ですよね。まあ、もちろん取るとね、まあ、やってみますか、ここに角打てるんで。まあ、飛車と、このね、まあ、角換わりでよくある筋なので、まあ、この5六歩は取りにくいでしょうということで、本譜はここ、6八玉とね、上がって顔面受けしましたね。さあ、しかしここから渡辺棋王がね、まあ、攻めの手番を握ったので、ガンガン攻めていきます。まずは味付け。8八歩とね、まあ、厳しいですよね。ここで退路をね、塞いどいて、壁を作ってからの3九角とね、やっぱり角換わりはこのラインですよね。ここに歩ができたので、シンプルに数がきついということで、本譜、ここ飛車を浮いて受けましたね。まあ、寄ればね、まあ、角死んでるんですけど、まあ、これはもうズバッと角切ってきてね、やってくるんで、まあ、同金、同歩なりと言って、多分狙いとしてはここに打てるんで、6四金と。まあ、これでね、銀は取れてしまうので、まあ、この変化を催促する形にもなるので、ここは本譜は2七飛車とね、浮いて5七の地点に数を足してきましたというところなんですけども、ここでね、本譜は歩成りに行きましたね。歩成り同金に馬を作って手厚くという差し回しでしたね。まあ、攻め方の方法としては銀を打つ、まあ、追っていくっていう手もありましたけどね。まあ、寄っておいて、まあ、馬を作っていくみたいな。まあ、こういう筋もあるっちゃあるんですけども、まあ、本譜はこうやって馬を作って、銀を手持ちに駒台に置いてというところですね。さあさあさあ、ここでね、まあ、5三歩とね、まあ、垂らして、まあ、5二飛車を防いだんですよ。まあ、これ、まあ、突っ込んでいく手も、まあ、あるんじゃないかと思うんですけども、引かれておいて次の手もないし、まあ、ここからね、次の手を作る、まあ、これでと金を作るっていうのもあるんですけども、5四かな、5三、うん、5四、まあ、5四かな。まああるんですけども、まあなんだったらこれ飛車切ってきてももう怖いですからね。切ってきて、まあここを叩く手とかあるんで、まあこれ同金で取ってしまうとね、これで、まあ決まって、まあ決まるわけじゃないんですけど、両取りがかかるということもあるんで、まあ暴れてくると、まあちょっとね、まあどこまで読んでるかわかりませんけど、将棋が早く終わってしまうという考えだったんでしょうね。まずは辛抱で5二飛車を防ぐ、5三歩とね、まあここは先手ちょっと辛抱ですよね。評価値見てもらえればわかるように、ちょっと苦しいですもんね。なので、先を急がずね、辛抱していくというところでありますが、ここでね、遊んでた飛車をね、もう馬にぶつけていって、世に出していこうとね。いやー、ここ辺はまあ本当に、この試合運びはうまいですよね、渡辺棋王。まあ遊んでる飛車なんで、この活躍してる馬と交換したいので、もちろん入ってきたら7三と、もうぶつけていくっていう考えでしょうね。なので本譜はまずはここに逃げていきます。5、6、馬とね、頑張って逃げていくんですけども、まあここでね、飛車を使い方うまかったですね。一発8、6と叩いておいてね。まあこれ引くしか、まあ同銀と取ってしまえばですね、まあこれは4、9と入って、この飛車が浮いてるんでね、浮いてここが空いてますよっていう狙いが出てくるので、まあこれは引くしかなかったかなというところではありますが、ここで飛車をさばいていくと。いうことでね。いやー、いつでもこの飛車がちょっと負担になってますよね。4九馬のラインがあるので。いやー、ここでね、本当に、まあ、受けていてもしょうがないということで、攻め合いに活路を見出していくんですけども、ここからの渡辺棋王の差し回しがもう、個人的にはすごい、さすがだなと思ったんですね。ここで一発7五飛車なんですよ。いや、これがすごいですよね。まあ、これ狙いとしては、まあ、後回しにすると後にするということで、まあ、5九銀と、それで上がれば、まあ、先ほど言った4級でね、大手飛車取りなんで、まあ、ここで引くんですけども、まあ、ここでね、こうやって引くんじゃなくて、先に後回しする手には後回しにすると。で、この狙いは同じく5級銀なんですね。で、5、まあ、この5級、まあ、ちょっと、まあ、一手パスしたとして、
まあ、ここで5九銀打って、先ほど上がれば、まあ、王手竜が引くしかないんですけど、ここでね、5五飛車というね、もう大技を用意してたんですよね。5五飛車。まあ、これと取ってしまうと、この金を取ってね、王手なんですけど、これで積んでしまう、まあ、下で取って金打ちまでというね、まあ、シンプルな狙い筋があったので、この7五飛車っていうのはね、ちょっとすごい手を秘めてるんですよ。なので、ここでね、まあ、5五を防ぐね、まあ、場合によっては3五飛車まであったんですけど、ここ横利きをなくす6五歩とね、まあ、伊藤段に、まあね、八段もここは読んでいるので、防ぐんですけども、ここでまたスッとね、7六飛車と。まあ、ここが空いたので、まあ、馬と交換しましょうよ、ということですね。馬と交換できれば、同金に5九角の寄せのラインが見えますので、まあ、ここはね、やっぱ馬を取られるわけにはいかないと。引いて辛抱しますね。しかし、ここでこの5六歩と、くさびの歩が入って、これは厳しいですね。いやー、本譜は飛車を取るんですけども、まあ、これね、まあ、同金で取ってしまうと、まあ、これはね、同じく先ほど何回も言った、まあ、5九銀からね、入って、この金が浮いてるので、これは取られてしまいますよ、という、この筋がどうしても出てくるので、この5六歩が激痛と、なので本譜は仕方なくね、まあ、飛車の方を取るんですけども、まあ、ここでね、悠々と守りの金を剥がしながらと、言って、まあ、同飛車と頑張っていくんですけど、いやー、ここまで来るとね、勝ち将棋はね、もう、えぐいぐらい、いい手、いい手が決まってくるんで、7九銀という派手な手ですよね。ただなんですけど、取ればもちろん飛車が取られると。いうことでね、いや、この銀が取れないんですよね。いやー、本当に、守り固めた、固めて、あとは攻めをつなぐだけというね、渡辺棋王の本当の勝ちの方程式に入ってしまっているかのような攻めがどんどん決まっていきます。まあ逃げるしかないんですけど、ここで金をね、ポロッと取られていくっていうね。いや、これは厳しい。まあここはね、歩成りで形を乱してなんとか攻め合いできたいんですけども、ここはね、手堅く払ってくるというね、厳しいですね。さすがタイトル戦。もう手堅く手堅くということで、なんとかね、馬を寄って守りのまあ、ここね、固めていって剥がしていきたいと。拠点を剥がしていきたいなっていうところなんですが、堂々とね、取っておいてということですね。いやー、ここでね、まあ、攻防手として、まあ、飛車を打ってね、この、まあ、浮いた金と、守りの銀をね、あ、攻めの成銀をね、外していこうということなんですが、6八金とね、まあ、がっちりと、まあ、手厚くね、駒を取らせないで攻めの火種を残していくということで、上がるんですが、ここでね、飛車をズバッと取っていって、同馬に、こう、7三飛車打ちとね、まあ、華麗な、本当に、王手と飛車ね、まあ、取れるんですけども、ここで遊んでいた桂馬まで働かせるというね、もう本当に、盤面をね、全部使って寄せていきますね。まあ、これはまあ、しょうがないですね。上に抑えられたら困るので、上がってなんとか入玉したいということなんですが、腹銀の手筋ですね。まあ上には逃がしませんよと。まあ次7六のね、飛車から、まあ詰みがあるので、なんとか7七歩で7六の地点を押さえていくんですが、それでも、ここでね、金を打ってということで、ここで投了です。いやー、おめでとうございます。いや、素晴らしいでしたね。まあ詰んでしまうのはしょうがないんですね。まあこれ、投了追加は同歩と取るんですけども、飛車があるんでね、7四飛車と打っておけば、まあ、あとはね、逃げるしかないんですけれども、まあ、ズバッと飛車入っておいて。あとは5五玉に、まあ、逃げる駒が、まあ、ここ、バンとね、上がっておけば、ちょうど詰みという形になっていきます。ということでね、まあ、投了図はこの7六金までということで、これで3勝1敗で渡辺棋王が防衛成功ということでね、いやー、これタイトルのね、通算獲得が28期ということで、4位になった。単独4位ですよ。いや、素晴らしいですね。本当に。いやー、これからどんどんどこまで伸ばしていくのかということで、タイトル戦続いてたんですけども、まあ、渡辺棋王、これね、あとは名人戦のみと、タイトルに集中できるんではないでしょうか。いやー、三冠を維持したまま行くのか、名人戦も楽しみでありますけども、何はともあれ、渡辺棋王、防衛おめでとうございますと。ということね。まあ、糸谷八段惜しかったんですけどもね。やはりこれからもね、どんどん活躍を見たいなと思いますので。というわけで、ここまでご視聴ありがとうございました。バイバイ。